プレゼンテーションの動機。あなたの施しは密かに与えられなさい。そうすれば、隠されたものを見ておられるあなたの父があなたに報いてくださるでしょう。マタイ6節4。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。今日の朗読から、主イエス・キリストの言葉には意味があり、私たちがこの時期と将来の機会に献金を捧げる動機に注意を払うことができます。神が私たちのお金を倍増してくださるように、私たちは捧げ物が資本を意味するというトレーダーのように行動しているでしょうか。それとも、貧しい未亡人のように、神のための命も含めて、自分の持っているすべてを全身全霊で捧げるのでしょうか。神は心をご覧になっています。私は神を喜ばせたいと切望しています。私は、インターネットソリューション、インソルのクリスチャンス・ハルト氏を招待し、時代の美しい家族、ケシやマハテラ歌詞の賛美に同行し、次の称賛を挙げます。お父さん、私はあなたを喜ばせたいと思っています。あなたを知るためにもっと深く教えてください。父よ、私をふさわしいものにしてくださいますようお願いします。あなたを崇拝するために私を連れて行ってください。神聖なカーテンの向こう側、直接会う、あなたの愛に浸ってください。お父様、神様、私はいつもあなたがいなくて寂しいです。あなたの神殿で黙っていてください。2024年11月19日火曜日、22時22分頃、パクマス、インドネシアのキリスト教家族コミュニティの同僚である TGB 氏が、博士の命の捧げ物をワグにアップロードしました。カリア D は現在中部ジャワ最大の RSUP です。博士、カリア D の中国名はカンリャンイエである。彼はインドネシアの医療界、特にスマランに多大な貢献をした医師です。地域社会への奉仕に対する彼の献身は並外れたもので、独立闘争中に職務遂行中に命を犠牲にするほどでした。彼の名前はスマランの中央総合病院の名前として永遠に残りました。TGB の同僚の投稿を通じて、ドクターカリア D は中国人です。私たちは博士から何を学べますか？カリア D、お供え物は全身の心につながっているということ。お金に頼らない意欲は神にとても喜ばれます。博士の話、カリア D は、人々が供物をする動機について説明しています。金持ち、ケチな人と呼ばれないように、寛大さを示すために寄付をする人がいます。礼拝の場や神の僕を支配するために寄付する人たちもいます。イエスによれば、そのような人々は報いを受けているのです。マタイ6章2節。聖書の物語の中のヤモメは、たとえ犠牲を払ってでも、愛から与える人を表しています。それは些細なことであり、秘密裏に行われたように見えますが彼の寄付はまた、主イエス・キリストに従う彼の成功を左右します。もう一度、献金をする動機を考えてみましょう。アーメン。今日のインスピレーション。私たちの捧げ物は金額ではなく、イエスへの愛と犠牲に基づいて測定されます。